日本四国地方高知県秋郡芸生村。芸生村は高知県南東部の秋郡に属する村。人口は海岸沿いの旧和食村に集中している。1954年、和食村、馬の上村、西文村の合併により誕生し、翌1955年には東川村、旧茂山、道や国光地区を編入した。平成の大合併においては、 現在の港南市を構成する上郡南部の五町村とともに合併する構想があり、協議会が設置されていた。小惑星芸星は芸星村にちなんで命名された。高知県東部に位置し、南北に細長い。山地河川古省海洋村長所大村長の岡村正夫は、1946年に旧西文村の幹線村長に就任以来、1996年に、 辞職するまでの50年間村長を務めた。旧西文村時代から13回連続当選は市長選挙における多選記録である。主要産業は農業、林業が主である。農業林業産幹部は林業が盛んであったが過疎高齢化が著しく白髪地区のように消滅した集落もある。漁業製造業商業電力幼稚園保育所。 和食駅西分駅空港路線バス国道県道公安。ありがとうございます。